Huh? 皆さんこんばんは。長と申します。柏戸の先生です。おととい、私は実施権が国学ので、先生は私に動画を作らせました。テーマは買い物にします。今日まで見てください。皆さんこんばんは。今私とナンダさん買い物するつもりです。ナンダさん、はい、何を買いたいですか？私は牛乳買います。牛乳買いたい？はい、買いたい。私はどこにあるの？こっち。ちゃんとしたゲシロお前。はい。これ。私はあなたはこれ次は何を買いたいの？次はパンです。パン買いたい？何のパンですか？ナナさん、カメラ見てください。こっち来い、こっち来い。いた。ぶつかりちゃう。ナナさん、これいかがですか？いいえ。これは餌ですよ。いや、餌。食べたいの？食べたくない。どうしたの？食べたくない。それは餌だよ。ナナさんは動物じゃない？じゃない人間だからね。これいかがですか？ナナさんいかがですか？これはガムいいです。ガムです。Oh my god! Wow! ゴムじゃなくてティッシュ。買いたいの？買いたい。使い方はどう？使い方は使いたい。何のために？子供を作ります。やばいね。でしょ？やばい。近い。次は何を買いたい？次は洗剤買いたい？欲しいですか？買いたくない。いっぱいあるよ。もう3分ですね。もう3分？はい。結構です。結構だと思う。はい、終わり。ナナさん。はい。今雨が降っているから牛乳を飲みながらタバコ吸った方がいい。はい。吸いたいことがありません。タバコちょうだいいですか？いいです。ありがとう。
そばでいっぱい話し疲れたので、LPK に戻ったばかりです。ここまでです。最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。Ini Sukarela sama jama, Desta. laundry-nya. Laundry lu jama.